近藤夏子のニューシングル「ワニザン」が7月25日木曜日にリリースされた。ベリーグッドマン・ローバーが作詞作曲を手掛けた新曲は、悩んだり生きづらさを感じる日々の中でも自分を肯定していいという気持ちにさせてくれるポジティブなメッセージが込められた、ゆったりと心地よいリズムが流れるポップチューンだ。楽曲について近藤夏子は、今まで見てきたいろんな私にオールオッケーを出してあげられた曲と語っている。近藤夏子は5月より全国7カ所を回るワンマンライブ、近藤夏子ワンマンライブツアー2024ラブライブレーターを開催中で、今後開催される大阪、広島、島根、福岡での公演のチケット情報は公式サイトにて随時アナウンスされる。近藤夏子デジタルシングル、2024年7月25日木曜日配信 https://smm.lnk.2/warizan。 作詞ローバー、ベリーグッドマン作曲ローバー、ベリーグッドマン編曲ゆうた、前の緑、近藤夏子ワンマンライブツアー2024ラブライブレーター、5月17日金曜日大阪ミュージッククラブジェーナス、6月29日土曜日東京晴れたら空に豆まいて、7月12日金曜日愛知 L サイズ、8月11日日曜日大阪梅田クラブクワトロ、9月18日土曜日広島音楽喫茶オルガン座、10月19日土曜日島根オペラハウス大森座、11月23日土曜日福岡ライブハウス秘密、 https://kondo.natsuko.asobisystem.com